もはや、苦行、回数ごまかせる、の指摘も、24時間テレビ、安子マラソン、強行に視聴者ドン引き。ついに放送が始まってしまった、24時間テレビ、日本テレビ系。台風10号が日本列島を縦断する中、X、旧ツイッターでは放送前から中止せよの大合唱だった。中でも特に懸念されていた100キロマラソンだが、その実施方法は苦肉の策に。これに対し、視聴者から疑問の声が噴出している。安子のマラソン時だけ、募金 QR コード表示の24時間テレビに突っ込み多数、なぜずっと出さない。番組恒例の100キロマラソンは本来の姿である一般道を走るものではなく、番組スポンサーを務める日産の日産スタジアムを周回するという形に。ランナーを務めるお笑い芸人の安子、25の体調に配慮する形となったが、これに対する反応はすこぶる悪い。X には、周回コース24時間走るとかただの苦行すぎて草、といった、苦行、という単語を含むツイートが続々と上がっているほか、拷問だよこんなの、と、もはやテレビの企画の体を成していないとの批判は多い。果ては周回数いくらでもちょろまかせそうだな、と、もはや大対策になっていないとの声も。さらには、なんか24時間テレビのマラソンが罰ゲームになったらしい。そこまでして走る理由あるのか？トラックをひたすら走らしても景色も変わらず辛いだけでは、と、制作局である日本テレビの精神を疑う声すら上がる事態となっている。もはや、グロテスクさすら漂うこととなった今年の24時間テレビ。視聴者層ドン引きの中、放送は続く。はっきり言って、何のために放送しているのかがわからなくなってきた24時間テレビ。黒丸関連記事、もっと読む、24時間テレビ、台風10号でもイベント強行。不要不急の外出促す大矛盾、報道機関として問題は。では、台風が迫る中での番組の放送への疑念を訴えている。